三大清流の一つ長良川。その中流に位置する河原町は川港としてにぎわってきました。上流の山々で伐採された木材や箕輪紙などが清流によって運ばれていました。当時河原町界隈には材木問屋と紙問屋が立ち並び、提灯、うちわ、和傘など岐阜を代表するさまざまな工芸品が生まれました。山々と清流とともに暮らしながら、その恵みを受け、人々は豊かな文化を築いてきたのです。1300年以上変わることなく続く鵜飼漁、材木が運ばれることがなくなった今も、屋形船に荷物を積み込む人々の姿がかつてのにぎわいを思わせます。大切にする気持ちは世代から世代へ心の中を流れていきます。ここに美しき日本